放送席、そして場内の皆様、続きましてヒーローインタビューです。見事勝ち越しのスリーランホームラン、東京ヤクルトスワローズ畠山選手です。でもチャンスだったんで、とにかく返そうと思ってて、打席に入りました。手応え、いかがだったんですか？ちょっと恥ずかしいようなだけだったんですけど、ちょっとガツガツしまってて、思ったより飛んでなくてびっくりしました。でもガッツポーズのあの力が最後、一押ししたんじゃないですか？いや、入ると思ったんで。さて、初のオールスター、しかもファン投票での選手でした。そのゲームのホームラン、ヒーロー、いかがでしたか？僕を応援してくれたファンの皆さんのおかげで、こういう場に立っていると思います。本当にありがとうございます。バリティ選手も好感を打ちました。コーチのヤクルトスワローズの象徴するようなゲームでしたね。そうですね。まあ、後半戦も、これから頑張ります。そして、畠山さん、どうしても聞かなきゃいけません。仙台北海高校出身、岩手県出身、これから被災地を巡ります。皆さんにどんな思いでプレーされますか？楽しみにして、このオールスターを見てくれる被災地の方もたくさんいると思いますので、なんとかこう元気とか勇気とかね、与えられるプレーを、僕らできるように、一生懸命頑張りたいと思います。